嫁が帰ってこないうちにビールを開けちゃいましょう。型場っていう設定が手袋に穴が開いて、薪割りとかそういったことよりも白鋼は何がいいかというと、白髪か青髪か青髪スーパーか、なんかそういう何がいいんかと、鋼の種類どれがいいんかという話はあるんですけども、まあちょっとだけ考え方としては、基本となるのが白髪2号、白髪2号を基本に考えて、白髪2号より炭素含有量ですね、 C が多いよと、炭素含有量が多くなると1号になるよと。それで炭素が増えると硬くなる、硬度が上がる、硬度アップ、まあ炭素の、まあ、親玉ダイヤモンドとかね、セラミックとかね、まあ覚えやすいですよね。炭素が多くなると硬くなる、で1号の方が硬いよと、1号2号ね、硬くなる。硬くなる反面、人生とか言うんやけど、強靭の人ですよね、人生、これが下がると、人生ダウン。まあ硬くなる反面で、なんというかひび割れが入ったりね、亀裂が入ったりしやすくなるという。それで白髪から青髪に行くんですけども、青髪に行くには、まあ日立金属の安木鋼っていうやつですね。青髪とは何なのかと、まあ、ここ2号ですけど、青髪2号、これ何かというとクロームタングステン、クロームはタングステンダブル、クロームとかタングステンのような合金ですよね。要するにすごく硬くなる、硬くなる、硬さ、硬度アップ。それから長切れするっていう言い方するんですけど、耐摩耗性、耐摩耗性の上昇、向上、耐摩耗性、切れ味がむちゃくちゃいいですね、青髪。ところがその反面で研ぎにくくなる、削れない、研ぎにくくなる、これがダウン。いいところは丸にして、ダメなところを四角、ダメですね、これ。まあ金額もちょっと上がりますわね、青髪スーパーはちょっと、青髪はもうそれだけで金額が高い、金額アップ。その代わり切れ味がすごい、味すごいと、しかも長切れすると、プロ用の刃物ですね、プロ用の刃物、プロ用刃物に青髪2号と。青髪1号って何なんかというと、炭素が多いんですよね、青髪1号炭素が多いからもっと硬いと、青髪2号よりもっと硬くなる。でまたこれも硬度が上がる、人生、強靭性が下がる、亀裂が入りやすくなる。そして青髪スーパーって何かというと、この青髪2号のスーパーすごいやつと、スーパー要するにむちゃくちゃ硬い、むちゃくちゃ硬いんやけど、青髪スーパー、青 SU 何かというと、むちゃくちゃ硬い、研ぎにくい、むちゃくちゃ長切れすると、この青髪の良さがぐっと良くなる。だけど刃物として作りにくいから、この青髪スーパーが好きだという職人はいないんじゃないかなというね、
すごく硬いけど、刃こぼれしたり、刃こぼれした時に簡単には直せないですよね。相当こう砥石当てて研いでいかないと。僕が使ってる仕事のハサミですね、青髪スーパーのハサミ使ってるけど、むちゃくちゃ切れますね。むちゃくちゃ切れる。でやっぱりこの白髪とかより青髪、青髪より青髪スーパーと、こう鋼の金額が上がっていくから、例えばまあこれもそうやけど、絵の部分のこしらえ、こういう絵の部分とか、こういうちょっとしたパーツ、こしらえの部分が全部あの高級なものになっていって、所有欲を満たすようになってきますよね。ハサミなんかでもそうで、ちょっと軽量化された、なんていうか丸太棒がポッとこうついとうだけじゃなくて、こう綺麗にね削ってあったり、ちょっとしたところに気遣いがあったり、高級品、鋼自体が高級やから、それにあの見合うようなあのこしらえになってますよね。これなんかでもそうですよね、高級品っていう感じ持ってて、やっぱり絵の持ったなと、所有欲を満たすっていう感じがありますね、初心者のうちはまあ研ぎやすい白鋼、しかも片刃ね、片刃のナイフはこう片方だけこう安い当てるだけで研げるんでね、両刃になったら途端に難しくなるんで、片刃と両刃、これもちょっと前にちょっと喋りました、真正面から見てね、片刃、鋼がどう入っとんかっていうと、こういう風に鋼が入ったんですよね。鋼、こっちが柔らかい軟鉄で、まあついでに言うと、まあ日本刀なんかやとこうなっとんかな、日本刀はなんかこうなっとんかな、ここがまあ刃ですよね。でこっちが峰、どんな字だったかな、こうやったかな、峰、安心性峰打ちジャーの峰ね、ここ峰、僕はここがねしのぎっていうんですよね、しのぎ、一番高くなってるとこね、これもあるんかな、これもそうですね、この部分ね、しのぎって言うんですよね。しのぎっていうのがね、面白い感じで、確かこうやったと思いますね。しのぎ。なんかヤクザの構想とかで、しのぎを削るとか、鉄鋼業界で A 社と B 社がしのぎを削っているとか、まあそうですね。要するに、カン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 、キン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 、こう刀でやり取りして、ここがすり減るぐらい激しい戦いやったと、しのぎって言うんですよ。まあそれはまあともかくどうでもいいんやけど、あとね、鋼の種類だけちょっと、まあこれをね、もしどっかのね一人の人でも YouTube 見てくれて、あのこれが参考になって、俺こいつこのビデオのやつ白髪で買っとうけど、俺は青髪にするとか、青髪スーパーにするとか、わずかな金額の差なんですよ。1,000円、まあ2,000円ぐらいですかね。だからまあ参考になったらと思うんですけども、フロンティア剣ナタ買う人ね、あといろんな剣ナタあるから、豊国のページで見てるだけで楽しいですよね豊国のホームページね、まあ青スーパー、こっちが高い高級ライン、青1、硬い、どんどん硬くなる、ただしこういう字やってます、人生低いと、高度アップ、高級、金額もアップ、ただしこれ人生が下がっていく、要するに亀裂が入りやすいということですね、ひび割れがいくという感じですよね。人生が低いというとね。で青1、青2、
から白1白2とこうなるんやけど、豊国はオリジナル、オリジナル白だと、白鋼だと言ってるんでよくわからない。青に青1と、ね、で、クロームとかタングステンとか入って、ここは炭素が増えて、ここね、炭素含有量が増えて、でここはなんか焼き入れ性能アップとか言っとったな。焼き入れ、焼き入れっていうのはガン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 熱いところにその金属入れてね、ガンガン燃えてるところに金属入れて真っ赤っかに燃やして焼き入れてしていくと、焼き入れ。クロームとかタングステンとかそういうのがどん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 青髪スーパー、もう少し多くなっていくんやけど、むちゃくちゃ切れますね青髪スーパーの。とにかく切れますね。硬くなるんで耐摩耗性アップですよね。これ耐摩耗性、摩耗性、摩耗性アップ、耐摩耗性アップね、耐摩耗性アップ、どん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 硬くなって、どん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 耐摩耗性アップ、これイコールね、なかなかね歯がちびてこないと、長切れすると、切れ味がよく長切れする、まあ、しばらく研がなくても大丈夫っていう感じになってくるんやけど、万が一ね歯が欠けたり使ってるうちにこう歯がちびてくるんですよね。それを研ぎ直すのがね大変難しくなってくるんですよ。これ検査、これね検査作成が悪くなっていくと、ダウンね、ダウン。白鋼は何がいいかというと、まあ一つは安いと。日立金属の白鋼やったらもうそれだけでも、この下にね銀とか金とかあるんですよね。銀鋼とか金鋼とかあるんですよね。これ何かというと家庭用の刃物とか鋼とか農工具ですよね。農工具が多いですよね。農工具、工具とかノコギリ、ノコギリの鋼とか高級刃物じゃないやつね、あるから。ヤスキ鋼、 YSS、 ヤスキスペシャリティスティール、ヤスキスペシャリティスティール、 YSS ヤスキ鋼確かねっていう登録商標なんですよ。これ C がつくんか R がつくんかなんかそういうやつあるじゃないですか、登録商標で。それ自体ヤスキ鋼、日立金属のヤスキ鋼やったら白髪でも安いと言いながらでも高級品なんですよ。それで白髪のいいところは研ぎやすい、検索する、良好、良好。つまり仕事しながら頻繁に歯をつけ直せると、なかなかこう歯が欠けるということはないと思いますけども、都度都度ね刃物を研いで、いつも切れ味をピンシャンにしててね、ピンシャンの刃物で現場に出て行って、現場で使った後はまた自分でメンテナンスするという感じ、そういう使い方、そういう使い方ができるんやったら白鋼でもいいかなと。あとはもうはなんか刃物持つの初心者ですっていう人は白鋼の方がこう砥石で研ぐのも、ダイヤモンドシャープナーでシャッシャッとこう刃出すのも、刃物が柔らかいからいいと思いますね。これ一本で一生で一本かと言うたら、あるいはこれ飾ってね、ダマスカスのなんか綺麗な刃物買って額縁に入れてなんか飾っとく、美術品とかいうことやったら、まあそう、まあ一番硬いね青髪スーパーぐらい買っといて、もう触らんようにと。だけど現場でねどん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 使っていきましょうというのはね、この白鋼がいいと思いますね。